今すぐ警察に行ってください。え、いきなり何を言ってるんですか？20年、アルツハイマーの夫を看病している私。この日は検査のために医者へとやってきたのだが、夫が検査中に医者が私のもとへやってきて、そう言い出したのだった。警察に行けって言われても、わけがわかんないんだけど、困惑した私は医者に理由を問いただした。警察へ行けと言われても、主人が何をしたのかもわかりませんし、私の質問を聞いた医者は、表情を曇らせた。どうしたんだろう。そんなに言い難いことなのかな。驚かないでくださいね。実は、ご主人は20年前から。ゆっくりと真実を話し始めた医者に、私は驚きを隠せなかった。まさか、夫がそんなことをしていたなんて。それ、本当なんですか？もう一度聞き直すと、医者は黙ってうなずいた。信じられない。私の知らないところで、そんなことをしていたなんて。私は病院を勢いよく飛び出して、すぐに最寄りの警察署へと向かった。私の名前はミカ。今年で80歳を迎える。地元の町工場で働いていた夫の庄司とは、今年で結婚60年になった。そんな夫が60歳になった時のこと。定年退職してからやることがなくなってしまい、次第に認知症のような症状が出始めた。おい、俺のメガネどこに行ったか知らないか？メガネ？あなた今かけてるじゃない。ああ、本当だ、あったわ。メガネをかけているのが当たり前すぎて勘違いすることは誰にでも起こりうることだろう。だが、それぐらいならまだしも、夫が定年退職をして半年が経った頃から。ここってどこなんだ？ここって私とあなたの家よ。初めて来たけど、居心地いいな。などと、意味不明なことを言い出したのだった。さらには、まだ早朝の3時だというのに、いきなり起きて、外へと出て行ってしまったりしていた。これは、認知症なのか？心配になった私は、ある日、夫を連れて病院へと向かった。ああ、この症状は認知症が進行してますね。そんな治療することはできるんですか？完全に回復させるのは難しいですが、対処療法などは可能ですよ。定期的に検査をして都度対応を変えていくのがいいと思います。まさか本当に夫が認知症になっていたとは。医者に診断されてショックを受けたのは私の方だ。いずれ私のことすら忘れてしまうかも。そう思うと不安で仕方なかった。あなた、私のことわかる？何言ってるんだ、ミカだろ。わかるよ、それくらい。笑いながら私の名前を呼んでくれる夫。決めた。私がくよくよしていたって仕方ない。
この人のためにできる限りのことはしていこう。この時から夫の介護生活が始まったのだった。認知症と診断されてから早5年、だんだんと夫は怒りっぽくなっていた。あなた、ご飯できたわよ。誰だお前、どこから入ってきた？何言ってるの？私よ、ミカよ。お前なんか知らん。今すぐ出て行け。知らん奴が作った飯なんか食いたくもないわ。なんて暴言を吐かれることも多々あった。それでも暴言を吐いて2、3分後には、ミカ、ご飯できたか？などと言ってくる。これが認知症なのか。日に日にひどくなっていく症状に私は振り回されっぱなしだった。さらに年月が経ち、私たちは80歳となった。そろそろ介護施設に入れるのも考えた方がいいのかな。毎日のように深夜徘徊をする夫。私の名前も時々しか思い出せない夫に、心身ともに限界が近づいてきた。最近私も体がしんどくてね。あなた深夜にどこか行っちゃうし、追いかけようにも昔のように動けないしさ、施設に入るのとかどうかな。は？俺が施設だって？ふざけんな。どうしてそんなところに入らないといけないんだ。夫は怒ってしまい、全く話にならない。もう私だけで面倒見きれないから言ってるのに、本人からの同意がなければ施設に入れることもできない。先生、私も体がしんどくて面倒見きれないんです。どうしたらいいのでしょうか。一向に症状が良くならないことに私は泣きながら医者に相談した。認知症が完治することはないことぐらいわかっている。私も旦那さんの症状に合わせて薬の量や種類を変えているのですが、なかなか改善しませんね。施設へ入れるなどはどうですか？それが、施設のことを話したら怒りながら断られてしまって。そうだったんですか。医者も私もこの状況をどうやって解決すればいいのかわからなくなっていた。結局、辛抱して治療を続けるしかないとのことで落ち着いて、私は病院を後にした。その日、家に帰り夕食をとった後、私は机の上に置いてあった封筒が気になった。こんな封筒、置いてあったっけ？疑問に思った私は、中身も見ずに夫に質問した。ねえ、この封筒何？私宛ての郵便？封筒？どうしたのそんなに慌てて。慌ててなんかないぞ。私は何の気なしに夫に質問したが、夫はかなり焦った表情をしている。中身が気になった私が封筒を持とうとすると、夫は大声でそれを制止してくる。俺のものだから勝手に見るな。よこせ。大声を出されてひるんだ私は、思わず封筒を夫へと手渡してしまった。それにしても、封筒に厚みがあったけど、何が入っているのだろう。そんな大声出さないでよ。はい、
どうぞ。私から封筒を受け取った夫は、急いで寝室へと向かった。リビングを出て行く際に、意味深な発言を残して、なんとかごまかせたか。ごまかせたってどういうこと？夫の発言の真意はわからなかったが、きっと何かを隠しているのだろう。もやもやしながらも、私も眠気が襲ってきたので、その日は寝ることにした。1ヶ月後、相変わらず夫は深夜にどこかへ出て行っている。その度に私も目が覚めるのだが、最後は必ず家に帰ってくるので、最近は探しに行くこともなくなった。ただ、気になるのは深夜に出かけた日は、必ず昼頃になると、コンビニなどで大量に食材を買ってくる。そんな金が退職しているのに、どこにあるというのか。それから3日後、夫の定期検査の日に病院に行くと、医者からとんでもないことを言われた。今すぐ警察に行ってください。いきなり何を言ってるんですか？警察に行けって言われても、わけがわかんないんだけど。困惑した私は医者に理由を問いただした。警察へ行けと言われても、どういうことかわからないのですが。私の質問を聞いた医者は、表情を曇らせた。どうしたんだろう。そんなに言い難いことなのかな。驚かないでくださいね。実は、ご主人は20年前から嘘をついているようなんです。は？先ほど、ご主人のカウンセリングをした時に最近、夜中によく出て行くと嬉しそうに言っていたんです。それで、どこへ行っているのか聞いてみたら、元職場だと。これが本当なら不法侵入ですよ。大事になる前に警察へ行って相談された方がよろしいかと。そうだったんですか。まあ、認知症ってこともあるし、元職場に行くのはなんとなくわからなくもないというか。そのことなんですけど、もしかしたらご主人は認知症なんかじゃないかもしれません。それってどういうこと？認知症にしては、やけに受け答えがはっきりしてるし、薬を変えても全く変化がない。私もいろいろな患者さんを見てきましたが、中には認知症患者のふりをしている人もいるんです。ご主人はまさにそんな感じで。ゆっくりと真実を話し始めた医者に、私は驚きを隠せなかった。今までの症状が全部演技だったってこと？認知症のふりをして、元職場に深夜に行っていたってこと？もしかして、あの封筒の中身って、嘘をついている可能性はどのくらいですか？実際に年を取られていますので、多少認知機能が低下しているのは事実だと思いますが、おそらく8割以上は嘘かと。こうしちゃいられない。本当に先生の言う通り嘘だったら。夫はまだしばらく検査に時間がかかる。医者に夫のことを任せて、私はすぐに病院を後にして、最寄りの警察署へと向かった。ご相談なんですが。どうされましたか？そんな慌てて。事件ですか？事件というか、夫が認知症と偽って夜中に工場へ忍び込んでいるみたいなんです。本当なんですか？
私も信じたくないですけど、お医者さんが認知症のふりをしている可能性があるって。そういうことですか。わかりました。では、見回りの頻度を増やして対応しますので、お電話番号と住所とお名前を教えてもらってもよろしいですか？私は警察に言われた情報を記入して病院へと戻った。夫はすでに検査を終えていて、待合席に座って待っていた。ごめんね、遅くなって。ちょっと用事があって。待ちくたびれたぞ。早く帰ろう。何もなければいいんだけど。そう願っていたのだが、その日の深夜、夫はまたどこかへと出て行った。どうせ元職場にでも行ったのだろうと思いながら、私は家で待っていた。すると1時間後、夜中だというのに家の固定電話が鳴り響いた。もしかして。はい、もしもし？夜分遅くに申し訳ありません。今、ご主人を窃盗と不法侵入の罪で逮捕いたしました。どうやら金庫から金を盗んでいたようで。え？不法侵入はまだわからなくもないけど、窃盗って本当にそんなことやってたんだ。私の悪い予感は的中した。きっと夫が必死になって私に見せないでおこうとしていた封筒の中には盗んだ金が入っていたのだろう。で、その金を使ってコンビニで大量に買い込む。なるほど。ようやくつながった。今から署に行きますので、奥さんも来ていただけますか？普段の様子とかをお伺いしたいので。わかりました。すぐに準備してタクシーを捕まえた私は警察へと向かった。今まで20年間、私を騙してそんなことをやっていたなんて。悲しみよりも夫に対しての怒りがこみ上げてきた。警察署の中に入り、私は取り調べ室へと案内された。先ほどからあなたのことを呼ぶばかりで話にならないんです。ちょっとご主人とお話ししてもらっていいですか？私たちはそばで聞いてますので。わかりました。警察に促されて、私は取り調べ室の椅子に腰掛けた。対面には、夫がしょぼくれた顔をして座っている。あなた、私のことわかる？わからない。俺がなんでこんなところにいるのかも。この後に及んで、まだそんな演技を続けるのか。いい加減にしろよ。私は机を思い切り叩いて夫に大声を上げた。いつまでそんなふざけた演技続けるのよ。もう認知症なんか嘘だってわかってるのよ。嘘だって？俺が認知症なのはミカが一番わかってるだろう。嘘じゃないって言うなら、さっきまでわからないって言ってたくせに、どうしていきなり私の名前が言えるのかしらね。完全に墓穴を掘ったようだ。夫はしまったという顔をしている。ほら、嘘だったんじゃない。それに、お医者さんが言ってたわよ。今までいろんな患者を見てきて、中には認知症のふりをする人もいるって。薬を変えても何も変化がないってことを不思議がってたわ。そりゃ症状に変化が現れるわけないわよね。もともと認知症なんかじゃなかったんだから。私が問い詰めると、夫は黙ってしまった。なんとか言ったらどうなのよ。
私の20年間を無駄にしやがって。それに、元工場から金を盗んだの、今回が初めてじゃないでしょ？で、なんで嘘までついて認知症のふりをしていたのよ。それは、認知症ってことにしておけば、もし捕まっても、刑が軽くなると思って。呆れた。もっとまともな理由はなかったのかしら。毎回深夜に工場に忍び込んで、盗みを繰り返していたことぐらいわかるわよ。収入もなく、小遣いもそんなにあるわけじゃないのに、コンビニでバカみたいに大量にいろいろ買い込んでたじゃない。それと、嘘ついても無駄よ。そんなの工場の人間が調べれば、一発でわかることだし。それにしても、夫も夫だが、工場も工場だな。毎回盗まれているというのに気づかないなんて、どういう管理をしていたのだろうか。魔が差したんだ。仕事を辞めてから収入も減っただろう。少しでも遊ぶ金が欲しくて、つい。ようやく認めたか。それにしても、20年間も騙されてたなんて、私も情けない人間だな。こんなことならもっと早く、夫の行動を制限しておくべきだった。20年もよく騙してくれたわね。遊ぶ金が欲しいんだったら、シルバー人材で働くとかすればよかったじゃないの。お前の言う通りだ。ただ、あの会社ろくに金管理してなかったから、常日頃から計算が合わないのはしょっちゅうだったんだ。だから、少しぐらいいいかなと思って。はあ、バカじゃないの？いいわけがないでしょう。もうあんたとは離婚よ。待ってくれ。そんな、俺はこの先、お前の支えもなく、どうやって生きていけばいいんだ。知らないわよ、そんなの。こっちは20年もの長い時間を奪われたのよ。慰謝料を払ってほしいくらいだわ。まあ、金がなくて盗みを働くくらいだから、そんな金がないことはわかっている。夫はもう何も言えなくなったのだろう。顔を下に向けたまま固まってしまった。そういうことだから、せいぜい刑務所で反省しなさい。じゃあ、あとはお任せしますので。私は警察にそう告げて、取り調べ室を後にした。出て行く直前に夫の悲痛な叫び声が聞こえてきたが、私は聞こえないふりをした。それから1ヶ月後、離婚も成立し、私は家でのんびりと、久しぶりにストレスのない生活を楽しんでいた。すると、警察から電話がかかってきて、実刑が決まったと言われた。ご主人ですが、お話の通り、余罪が見つかりました。過去にも何度も窃盗をしていたらしく、実刑が確定したので、今日はその連絡をさせていただきました。そうですか。ご迷惑をおかけしました。それと、もう私はあの人とは無関係なので、実刑になろうが関係ないので。じゃあ最後に、刑務所生活頑張ってねとお伝えください。そう言って電話を切った。結局元夫は休刑5年を言い渡されて刑務所に入ることが決まった。今から5年も刑務所生活をしたら、もしかしたら二度と出てこれないかもしれない。そのまま刑務所で亡くなる可能性だってある。自分の利益のために人を騙して、さらに盗みまで繰り返していたせいで、こんなことになったんだ。そんな奴は、一生刑務所生活しておけばいいさ。電話を切った後、私は元夫に対してそんなことを思っていた。
それから1年後、私のもとに手紙が届いた。差出人のところには元夫の名前が記されている。あの人からの手紙？どうしたんだろう。今まで元夫から手紙なんてもらったことなんか一度もない。少しだけ何が書かれているのか興味を持った私は、リビングのソファーに腰掛けながら手紙を読み始めた。まずは、今までミカのことを騙してて本当にすまなかった。手紙で申し訳ないが、謝らせてほしい。今は刑務所で若い人から俺みたいな年寄りまで、いろんな人と一緒になって労働作業をしてるよ。本当にやることがなくなってしまって、たまにいろいろなことを忘れてしまうこともある。これが本当の認知症なのかなとか思ったりしてるよ。いつか刑期を終えたら、また一緒に暮らしてくれないか。天地神明に誓って、二度とお前を騙したりしないから。そんなことが書かれていた手紙を一通り読み終えた私は、それを破り、ゴミ箱へ捨てた。また一緒に暮らそうだって？ふざけたこと言ってんじゃないよ。私は次の日、早速安いアパートを契約した。あいつが帰ってくるかもしれない家にいつまでも住んでいたくない。幸いにも貯金があったので、なんとか家を借りることができた私は、すぐに引っ越しをした。もちろん、このことは元夫にも伝えることはない。きっと、それを知らない元夫は、誰もいなくなった家に手紙を送り続けるんだろうな。私に残された時間も残りわずかだろう。これからは一人で余生を穏やかに過ごしていこうと誓った。